日のご紹介は TikTok 様々からクーポンをいただきましたので、港ダイニング市おそうから販売の生食可能な高鮮度ズワイカニをゲットしちゃいました。年末年始でいただきたいと思います。またこちらのカニを使用したお料理紹介しますね。こちらの商品は下のリンクから購入できるよ。口コミ評価も最高なので安心して購入できます。